はい、こんにちは。ソニーショップテックスタッフの店員佐藤です。今日はですね、新発売の ZX シリーズ10周年記念モデルかと言われるような新型のハイレゾウォークマン NW-ZX707 の、実機レポートをお届けしたいと思います。今日発表になったばかりですね。3年ぶりのモデルチェンジになる、ZX707 になりますけども、今回のモデルはすごいことになってます。まずディスプレイが大型化されてですね、3.5 インチから5インチに大型化され、さらに、WM1 シリーズで使われていた大容量固体高分子コンデンサーや、FTCAP3 などの、高音質パーツをですね、バランス出力の方にだけ、同じようなパーツをふんだんに使ってですね、バランス出力とアンバランスとかなり再化をした形でバランス出力に特化したようなモデルになっています。おそらく ZX507 もそうだったと思うんですけども、これらのモデルを購入されてですね、アンバランスで効くっていうのは緊急事態というかね、そういった時用で、おそらく多くの方はバランス出力の方だけで効いてらっしゃるんじゃないか、使ってらっしゃるんじゃないかなと思います。そんなモデルの ZX707 の詳細をちょっとお伝えしていきたいなと思います。まずはですね、この ZX シリーズですけども、最初に登場したのは、NW-ZX1 という7万円ちょっとするウォークマンだ、税別でね、7万円ちょっとするウォークマンが、10年前の2013年12月に発売になりました。その当時だとウォークマンって言ったら大体 2,3 万円のもので、7万円もするウォークマンなんて売れるの、というような声をいろいろ聞いてたんですけども、蓋を開けてみたら大ヒットになりました。その当時ですね、NW850 とかその辺のシリーズですから、800シリーズですか、 F800 シリーズ、じゃあ A800 シリーズかあたりを使っているソニーさんの社員の方で、高質パーツに自分で付け替えて改造して、それで使ってらっしゃる方がいらっしゃったと。で、それを見つけた人、見つけた上司の人、方がですね、何やってんのって言って、こうやってパーツを変えると、よりいい音で鳴るようになるんですよっていう話で、それを、じゃあちょっと製品にしてみないかと、好きなウォークマン作ってみなと言って出てきたのが ZX1 だったと聞いています。ボディカブの方に大きな膨らみがあって、そこに大型のコンデンサーを入れたりとかして、それで厚みが出てたという、異色のモデルなんですけども、それがスタート。そこから、アルミシャーシを使ったり、それとデジタルマスター、デジタルアンプの S マスターを使ったりとかですね、し始めて、高音質ウォークマンがどんどん高音質化するきっかけになったようなモデルになっています。当時、ハイレゾオーディオが出始めた時で、コンポの方ですね、そちらの方からハイレゾ製品って出てきてたんですけども、 HAPS-1 とかね、そういったモデル の一群として、こういう ZX-1 も出てきたのかなと今になってみると思います。それが発売されてからちょうど今年で10年になるんですね。なので ZX-1 から続く系譜でいくと、 ZX-707 はこれで10周年記念モデルというふうに言えるような位置づけなのかなとかっていうふうに勝手に思ったりしています。では、まず物を見てみると、相当大きな、差があってですね、これが ZX507、 先代の3年前に発売されたモデルですね。で、こちらが今回新発売の ZX707 になります。並べてみるとその差、サイズは一目瞭然で、なんかもう WM1 になっちゃったんじゃないかなぐらいのサイズ感になりますね。ちなみに、WM1 はこちらになります。WM1 と比べると、ディスプレイサイズがこれで同じになりますかね。よいしょ。同じ、5インチのディスプレイになるので、まあ 3.5 インチだったら、507と比べると、もうどっちかというと、WM1 の方に近いようなモデルになってくるかなという気がします。そして、こちらのモデルがですね、基板の方
WM1 の場合は両面実装しているのでバランスを見ながらデジタルブロックとアナログブロックとに分けて、で、そういう S マスターアンプとか積んでるの、まあデジタルアンプなんですけども、アナログの音を出力するのでそれをアナログブロックすると、あの Android として機能するので、その辺のあのプロセッサーとか積んでるデジタルブロックとに、位置を分けてですね、でそこのデジタルブロックだけシールドして、ノイズが出ないような形を作るんですけども、その時に両面実装しているのが WM1 で、ZX707 は、片面実装で、片方の面にしかあのパーツを積まないようにして、それで、こうやって厚みをちょっと薄くしているような感じになります。ただそっちの、バランス出力に関しては、ふんだんに高音質パーツを積んでいるということなので、で WM1 買った方もおそらくバランス出力の方でお使いになる方が多いと思うので、あのそんなに、アンバランスの方を集中的に使ってらっしゃらないとは思うんですよね。そういった方には、どうせバランスしか使わないんだからということであれば、17万円のお値段から9万9000円まで飛躍的に安く買うことができる WM1 っぽいモデルというふうに言えるのかもしれません。で、アルミシャーシを使っているのも一緒ですし、そうやって、リアパネルにもアルミ素材を使っていて、で、ここだけやっぱパーツに厚みがあるんですけども、そこをですね、アルミパネルのそこだけちょっと薄くめに作ったり、で、あの一番上にシリコンラバーが入るんですけども、ここもこの出っ張りの部分だけちょっと薄くしたりということをして、それで、外見見た目はほとんど出っ張りないような形にまで、デザイン上の工夫で何とかしてくれてるような感じになります。角っこにあるこの端子のところのカバー、これも、アルミの削り出しで使っているので質感がすごいなんかいい感じです。プラスチックじゃないんですよ、これ触ってみるとひんやりします。そして、端子類ですね。あ、ここに、マイクロ SD のカバーがあるので、ここにマイクロ SD を挿すことができます。そして底面には、ここに USB の Type-C 端子があります。でこっちは、ストラップのホールですね。もう見た感じこういうふうな、持ってみると、まあ一回り小さい感じにはなるのかな。で重量も、まあ、わずかながら ZX507 の方が軽いような感じになります。高級感もあって非常にあの高そうな、いい音のなりそうなボディになっていると思います。そして、端子、こちらがバランス出力で、こっちがアンバランスになります。バランス出力というのはこの5極の 4.4 ミリの端子ですね。2016年あたりからソニーから、あ、2017年ですね、16年の、初代 WM1 からこれが搭載されるようになって、ZX シリーズとしては、2017年発売の ZX300 からあの採用になっています。よいしょ。それまでは、バラバラだった、バランス出力の端子がこれで統一、業界で統一されたような形になってますね。そして、まあ、こうやって2個を挿すこともできるんですが、これで再生するとどうなるのかっていうとですね、よいしょ、音が聞こえるのは、まあ、こっちの方だけ、こうやって2つ同時に接続すると、バランス出力の方が優先されて、アンバランスの方から音は、再生されないような形になっています。2人で同時に音楽が楽しめるとかっていうのがあると、昔の、カセット時代のウォークマンみたいでいいんですけども、そういうふうなギミックはちょっとまた今回も積んでないような感じですね。そしてせっかくなので、よいしょ、ケースもあるのでケースの方もちょっと紹介しようかなと思います。よいしょ、よいしょ。これが専用のレザーケースになります。ストラップも付属します。このストラップを底面にこうつけると、ここの底のところからこのストラップを出すことができるので、これこうやってつなぐことができるんですね。よいしょ、なかなかかっこいいケースで、こういうウォークマンのレザーケースとしては史上最強のかっこよさじゃないでしょうか。ちゃんとここ、あの切り欠きのところがうまく形合うようになってたりとか、
それとここのボタン操作なんですけど、裏にちゃんとここにポッチがあるので、ほとんど革にボタンが装着されてるんじゃないかというぐらいビシビシきます。これで再生停止、なんかの上から押してるっていう感じはほとんどなくて、すごい軽快に操作ができる感じですね。はい、さてこの大型化ディスプレイの恩恵なんですけども、よいしょ、YouTube ミュージックとかこういうので、画像付きの再生をすると、ミュージックプレイヤーとしてではなく、ビデオプレイヤーとしてなかなかこれはいいんじゃないかなと思います。ちなみにこうしたですね、ストリーミングサービスの再生をしている時も、こちらの、高音質機能が利用できるようになっているので、YouTube ミュージックの音をハイレゾ相当の音で聞くために DSE アルティメットを使ったりとかいうようなことができます。で、ウォークマンアプリもちょっとパワーアップしてます。ここの、今までできなかったと思うんですけども、操作ボタン、ここのスワイプで曲送りとかがこうやってできるようになってるんですね。これが新機能。そしてよいしょ、おなじみのカセットテープスクリーンセーバーっていうんですかね、これも搭載されています。 DSD だとこのセラミックボディのカセットテープメタルマスターで再生ができます。ちょっとそれ以外の曲はどうだろうな、バットとか何で入ってるんだろう。これも再生すると、あ、これもメタルテープですね。ハイレゾ関係だとメタルテープになるんですね。いうような従来の楽しみ方ができて、ここのフリップでこうして曲送りもできるようになっています。そして今出てましたけども、よいしょ、これが新しい DSD リマスタリング機能、これはですね、2016年発売のヘッドホンアンプ TA-ZH1ES についていた機能なんですけども、 PCM 音源を、それを DSD の信号に作り変えてくれるという機能になります。昔20年ぐらい前のバイオにですね、やっぱ DSD リマスタリング機能っていうのはついてて、 CD 読み込ませて、再生時間の 4,5 倍の時間をかけてレンダリングさせると DSD 信号に作り変えて、それをバイオに搭載されている DSD チップで音楽再生するというのはできたんですが、それをですね、もう今やこんな小さなボディでリアルタイムに変換してくれるというすごい時代になってきました。それと、これよいしょ、 OS は、WM1 の11よりも新しい OS12 が搭載されています。システムアップデート12になってますよと、デバイス情報を見てもよいしょ、ここにバージョン12になってますね。そうすると、これ OS9 を積んでた ZX507 にはなかったんですけども、バッテリーのところに板割り充電とか、これ何パーセントまでっていうふうにエクスペリアみたいに指定はできてないんですけども、そんな機能もついています。そして、これがですね、よいしょ、曲を、入れるとき、まあ PC にミュージックライブラリーを作っておいて、 PC からウォークマンに転送してライブラリーを入れ替えていくっていうことをしてましたが、今はもう Android OS を搭載しているので、こうやってアプリで、モーラから直接購入をして、それで、その楽曲をダウンロードしてということができます。これなんかはただ、2022年4月にですね、 Google の方の、規約が変わったみたいで、アプリ内で楽曲を購入するということができなくなりました。それで、今はですね、2つの
アプリじゃないですね。モーラは、購入履歴とダウンロードを司るアプリになっていて、購入するときは、モーラウェブと、モーラのウェブページで、購入して、で、アカウントでつないでおいて、それで、利用するというようなスタイルになっています。こちらがモーラの、ホームページですね。ここからちょっと何か、この鎌倉殿、去年やってました。最後まで僕もお付き合いして見てましたが、それのオリジナルサウンドトラックですって。例えばじゃあこれを購入してみようかなと思ったら、これで、商品を追加しました。カートに入れて、で、購入手続きへ行って、購入すると、これで、アプリの方に橋渡しをして、ダウンロードができるようになるというような仕組みになってます。これがまあ、今購入はしてないんですけども、よいしょ。こんな感じで、購入履歴が出てくるので、これで、ダウンロードってやると、よいしょ。これでダウンロードを開始します。で、ダウンロードが終了したらですね、ウォークマンアプリの方で、データベースを一度更新してあげると、その曲が出てくる。再生できるようになります。はい、ダウンロード完了しました。ちょっとやってみましょう。せっかくなので。で、これでアルバムを見てみると、上白石さん。はい。君はバラより美しいしか入ってないですね。ここで、メニューから設定を呼び出して、データベース更新というのを押します。で、更新をかけると、よいしょ。アルバムから、上白石さん。あの歌っていうのが、木綿のハンカチーフで入ってますね。はい。今ダウンロードした曲がこうやって再生できるようになりました。こんな感じで、もう今やパソコンなしで、単体で、ライブラリーを作ることができます。もちろんこうやってモーラで購入すると、一曲一曲お金かかってしまうので、莫大な予算が必要になってしまうんですけども、それをですね、Amazon Music とか、もうハイレゾ配信してるストリーミングサービスがありますので、それで、そちらでもダウンロードできます。オフラインの時に聴けるように。それで普段はきつ聞いて、気に入った曲があったら、これはもう何回も繰り返し聴きたいなという曲があったら、その時に、モーラを利用して、ダウンロード購入して何回でも好きな時にオフラインでもどんな状況でも聞けるようにするというような使い方がいいのかなと思います。これで WM1 の音が聞けるんだったらかなりお買い得な気がします。実際にまあここで実際の音をちょっと味わってもいただくことはできないので、お試しになれないいただけないんですけども、聞き比べてみてももうほとんど遜色ない音というか、最初に僕 ZX707 のと聞いたときは、これ WM1 の音がするなというふうに思いました。もうレベルが違うというか、生の音に本当近い音で聞かせてくれるので、これは痺れるかなと思います。ZX507 から乗り換えるのもありだし、今まで A100 使ってた方が、そろそろもう3年使ってるのでバッテリー下手ってきたなという場合は、こちらに乗り換えていただいてもいいんじゃないかなという気がします。まあ、このサイズだったら、ちょっと大きいんだけど、ギリ胸ポケットにもこうやって入れることができるかなと思いますので、はい、ぜひぜひご検討になってみていただきたいなと思います。ZX707 のご紹介でした。